皆さんこんにちは。今日のリフォーム第30弾です。とうとう記念すべき30弾がやってきました。あっという間ですね。今日紹介するのは今写真に出ている4階建てのアパートの外壁工事。この外壁のタイルを剥ぎ取って塗装と屋上部分の防水工事を行います。タイルは見た通りかなり傷んでいて、今にも剥がれそうな箇所もあり、通り沿いということで誰かの頭にでも落下してきたら大変な事故になります。新築のお家のペンキ塗りと違ってリフォームの塗り替えになります。塗り替えする際、どのような点を気をつけなければいけないのか、どのような工事をしないといけないのか、そういった解説も踏まえて今回動画を進めていきたいと思います。工事が始まる動画の前にひび割れについて話したいと思います。今回の建物に対してのひび割れは2種類です。1つ目はクラック。クラックというのは壁や窓などによく見られる髪の毛のような線のようなひび割れです。クラックが起きる原因が何かというと、塗装の劣化です。塗装が劣化すると太陽の熱を反射させる遮熱効果が弱まり、コンクリートが熱を持ちます。コンクリートは熱で膨張する性質があるので目には見えないんですが、一年中膨張して夜になると冷えて縮小してっていうのを繰り返して、膨張収縮で力のかかりやすい壁や窓の周りなどにひび割れを起こします。もう一つの原因は乾燥です。塗装が劣化すると水を弾く力が弱まり、コンクリートは水を吸ってしまいます。水分を含んだコンクリートがまた乾燥すると、水分が抜ける際に乾燥で収縮してひび割れを起こします。そこから雨水などが入り漏水することもあります。ただ対策としてはやはりひび割れを直すのだけではなく、塗装までしっかりやることが大切ですね。工事が始まりました。もう一つひび割れの話をします。もう一つのひび割れは爆裂と言います。爆裂というのは内部の鉄筋の錆による鉄筋の体積の膨張で膨らんでしまった鉄筋が硬いコンクリートを押し出し、コンクリートが割れて落下してくるようなひび割れになります。なので見ただけですぐに爆裂だと判断することができます。剥離して内部が錆びている鉄筋が丸出しになっているか、コンクリートが膨らんでいる様子のひび割れがそうです。ひび割れは種類によっても直し方が違います。こちらは爆裂ですが、クラックの直し方。クラックは切り込みを入れて中にコーキングを入れます。このように。これはコンクリートの膨張の吸収を防ぐためになります。その後に薄い左官を入れます。それはなぜかというと、最後にペンキで仕上げた後に中のひび割れが浮き出てこないように、ちょっと説明すると長くなるんですが、浮き出てくる現象のことをブリージングと言います。タイルもはつって全面剥がされていきました。こちらが一番作業の中で大変な作業ですね。タイルをすべて手作業で剥り取り、さらに全面的に左官を入れます。薄いコンクリートの膜を作って、その上に塗装をするわけです。このままペンキを塗るわけにはいきませんよね。このタイルの作業にはかなりの人手がいります。ではここで先ほどの話の続きですが、爆裂の話に行きたいと思います。先ほど爆裂の原因は鉄筋の錆びだと言いましたが、さらにその錆びる原因もあります。それは何かというと、皆さんもよく聞いたことあると思いますけど、コンクリートの中性化です。中性化というとあまりじゃあどういったものなのかっていうのは想像しにくいと思うんですが、
分かりやすく説明しますと、コンクリートはもともと強いアルカリ性を示します。新築の新しいコンクリートは強いアルカリ性です。ですが、長年このコンクリートが塗装の劣化などにより外気にさらされ、排気ガスや炭酸ガス、そして雨なども酸性を示すのですが、徐々に中のアルカリ成分が酸性に変わっていきます。外気の影響を受けて酸性に近づいたコンクリートのことを中性化と言います。この中性化したコンクリートは内部の鉄筋の錆を止めることができなくなります。錆は酸性です。鉄の酸化です。この酸化を、新築のコンクリートは酸化を止めてはいるのですが、古くなって中性化してしまったコンクリートは錆を止めることができません。なので新築にはない爆裂というひび割れが築年数30年を超えてくると出てくるというわけです。そこで必要になるのが防水工事。階段や屋上の屋根、スラブなどは常に雨にさらされています。太陽の熱で表面が風化してしまったら、そこに水たまりなどもできてしまいます。水たまりができると、さらに水の吸い込みがコンクリートに蓄積されていきます。特に起きやすいのがこのスラブやベランダのコンクリートです。コンクリートが丸出しの状態だとやはり水を吸っていきますので、そこで対策として必要になってくるのが防水工事なのです。防水工事は2ミリから3ミリの膜で、ペンキとは違うまた厚い膜でコンクリートを保護していきます。ですので本来の防水工事の目的というのは、コンクリートを外気から守るためのものです。結構雨漏りしてから初めて工事をされる方も多いのですが、本来は雨漏りする前に予防としてコンクリートの保護を目的としてされるものになっています。最近では新築工事でも防水工事をする人も増えてきました。そんなコンクリートの話をしているうちに工事も終わりが近づいてきました。防水を階段の半分ずつ入れているところです。本来リフォームというのは人が住みながらというのが前提的な工事ですので、しっかり住んでいる方に配慮して工事を進めていきます。今回は工事を見ながらコンクリートの話がメインの動画になってしまいましたが、これでコンクリートの性質がだいたい分かったと思います。勝手に思ってます。そして沖縄ではそんなコンクリート住宅というのがほとんどの建築物で採用されています。なぜかというと、沖縄は台風が多いからです。頑丈なコンクリートは台風などにも負けず、とても強い耐久性を持ちますが、沖縄の気候は高温多湿で、本来コンクリートは傷んでしまいます。なので早めの塗装工事や防水工事などでコンクリートを保護し、長持ちさせるために工事が必要になっていきます。防水がまだな方やペンキを触って手に白くつくような症状が出ていたら、皆さんもぜひメンテナンス考えてみてください。綺麗になりました。これで今回の工事は完了です。最後にいいねとチャンネル登録の方もよろしくお願いします。毎週日曜日7時に更新できるようにしてますので、次回もまたぜひ見てください。最後まで見ていただいてありがとうございました。